し、道探しに行くぞー。よいしょ。おいよいしょ。あ、ねえ、どうしてこんな小さな木もさ倒せないわけ。頑張れ。道ないかな。よいしょ。あ、道1個あったよ。こっち行ってみるか。これ何畑だろう。キャベツ？葉っぱ？失礼しました。こっちはもうないね。これネギかな。これもう収穫時期逃したネギだよ絶対。よいしょ。あ、待って、ディスコ通知来てる。わー、今日なしだって。マイクロ今日は中止だそうです。残念。ちょっとしたらマイクロよいしょ。金曜日にちょっと待って、スケジュールだけ延期しちゃうね。ちょっと待ってね。次ね、できんの金曜日なんだよ。ズームってどうやってやんだっけ。ちょっとすみません、キーボードでのズームのやり方教えてください。ズームはちょっと今まずい。この車の中で言うのはまずい。W と S？ あ、もうこれズームできないのかな。あ、Z？ プスーってなる。ズームできないみたいな、ここ。しかも今さ頭バグってさ、みんなが Z 言ってて、はスカイラインだがとか思ったよ。ズームで松田の話になっちゃうしさ。噛み合って何も噛み合ってね。じわってと思って、私いつ Z 乗ったみたいな、みんなが Z ってコメントしててさ、何言ってる？じゃあ間違えてる？おもろすぎる。じわるわ今のは。いや、これ冬将の趣味だよな多分。一周したっぽい。びっくりした。年額とかだよねきっと。やばくない？経費なの？1000万やばいって。マジビビった。ねえ、なんでそんなに高いの？でもまあそのゴルフ場、こんだけ広いゴルフ場のこの芝なのかなをキープするのには、まあそれだけのお金もかかるか。確かに。そうじゃん、この間もさ言ったけどさ、やっぱその高級車ってゴルフバッグが入ることが一つ条件があるって言ってたじゃん。っていうことはやっぱそういうことなんだろうね。やっぱ高級車を買うような人はゴルフもやるだろうしみたいな。何うるさいな。ねえ、うるさいって言ってごめんね。教えてくれたの？あ、落ちちゃう。うるさいって言ってごめん。ありがと
あ、どういたしまして。あ、どういたしまして。ありがとう、ありがとう、ありがとう。ありがとうね。ありがとうね。あ、落ちる落ちちゃった。あ、なんか続々と来た。今から回るか、ゴルフ場18ホール。よっしゃー。1000万じゃなかった。10万だった。ありがとうみんな。じゃあ解散。ありがとうね。ありがとう皆さん。すごいいっぱい集まってきた。会費1000万を持っている者たちだ。面構えが違う。パッパーパッパッパー。ありがとう。バイバイ。解散。とさ、一緒なの？それともさ、その日によって変わるの？これ出口どこ？確かに不法侵入で逮捕はそう。あ、ログインごとなんだ。あ、変わるんだ。じゃあもしかしたらみんなと同じサーバーになることもあるかもしんないね。同じサーバーで出会ったら優しくしてね。ゲーム立ち上げ直すとサーバー変わるんだ。あ、そうなんだ。出口どこですかこれ。やばい、迷い込んじゃった。ゴルフ場に。すいません、許してください。ショートカットします。じゃあさ、もしかしてさ、今さ、このフォルツァホライズン6やってる人でさ、今じゃあ千葉ここに向かってるから会えるかもと思って行ってみて会えなくてさ、会えないニック同士でゴルフ場ミーティングをしてるサーバーがどこかに存在してるかもしれないってこと？それはそれでてーてーな。すみません、ちょっと画面見ないでください。よいしょ。すいません。よいしょ。出口あるのか。私です。じわじわ来る。なんかていていくない？会いたいなと思って入ってくれて会えなかったけどさ、そこで一期一会のその同じことを考えてる人と出会ったのなんか可愛いじゃん。ここら辺まで走りましょう。せっかくだからね。今日はドライブの日。もうすごい車だ。おお。いろいろ車買っていろいろカスタムしたいよね。ルートを再計算します。あ、道間違えた、ごめん。安全な場所で U ターンしてください。はーい。あんたたちついてきたの。あいいよ、いい子にするんだよ。失礼しました。すいません。400メートル先、左方向です。ハンドル握ってるのさ、ちょっとミュートとか無理だよ。でもさ、車運転してる時くしゃみすんの結構怖くね？アクセル踏み込んじゃいそうになるわ。
あと目閉じちゃいそうになるからさ、怖い。あ、そういえばさ、ドリフトのやりやすさのためにさ、ちょっとハンドル軽くしたんだよね。設定戻したか忘れちゃった。多すぎんだろ、なんだいいんだよ。千早も取り締まられる。やべ。やべ。なんか増えてない？なんか仲間作ってんのみんな。走りながらだんだん。ブレーメンの音楽隊かよ。どこ？絶対何の行列だこれって言ってさ、あ、駐車場？あ、これただの、待って、この台数ちょっと駐車場に入られると困っちゃいますよ。みんな偉い、外で待ってる。あ、みんな我慢。ちょっと駐車してる。あ、駐車してる。止まれって、ちゃんと駐車してくださいね。駐車料金払ってね。でもここら辺だよね、絵的に。ちょっと待って、まだ出てこないで。バックします。ちょっとドローン飛ばすか。ごめん、ちょっとみんな一旦駐車するからどいて。ちょっとごめんね。ごめん。すいません。ちょっと車止めますからね。よいしょ。止めて。よし。目的地に到着しました。ほい。料理だ。はい。お客さんからのメッセージだよ。フェスティバル参加者だから配達は派手に頼むってさ。どういうこと？何やらされる？200メートル先、左方向です。ずらー！おい、どま夢を見たんだ。お前邪魔しやがって。400メートル先、右方向です。なるほどね、壊さないといけないのね。右方向です。ドリフトまだできないんだってばー。400メートル先、左方向です。待って、15000全然足りないんですけど。怒っちゃった。